皆さんに渡してあるかな、大丈夫？おにぎりの方、かけ飲み大丈夫ですか？はい、500円になります。300円になります。はい、1000円お預かりいたします。7000円お返しです。はい、すみません。お先に700円お返しです。はい、ありがとうございます。どうもありがとうございました。社内の売店で。そうですね。そうですね。思い入れに。13かな。心配なの売り切れちゃう。皆さんお分かりだと思いますので、回送列車が到着いたします。2番線ご注意ください。回送列車到着です。販売を終了。ありがとうございます。